朝6時に起きたケルンの黒ごま付きアンパンとマンティンガミニフレンチロールとベビーカステラとおせちを食べた、イングリッシュブレックファーストティーを飲んだ、生田神社行って拝んだ、チーズ餅焼きを食べた、朝6時に起きた。まあまあ、普段会わへん人と出会ってる大変さがすごく娘にある感じだし、鬼ごっこしたりとか、あとなんかもう遊んじゃう、音楽やる前に、うん、遊んじゃうっていうところからスタートして、何が起こってるんかちょっとわからんと思いながらも、その人たちのポテンシャルはすごい感じるっていうので、うん、だまあ遊びか音楽音出してるんかわからん、でも本人たちはすごく音楽やってると思ってんの、うんうんうん、でもうちょっとみんなで音楽をやるっていうことをしようっていう、通常の僕らの社会における個性とかなんてほとんど大した差じゃないってくらい、あまりにもバラエティが豊かで、だからすごくリラックスできる、大丈夫だなって感じがするから。